高浜町と京都府舞鶴市の寺院に安置されている秘仏の馬頭観音像をめぐるバスツアーが31日行われました。このバスツアーは御仏の里若狭の秘仏文化財特別公開に合わせて若狭高浜観光協会と舞鶴観光協会が福井県の協力を得て初めて企画しました。この日は県内をはじめ関西や関東方面などのツアー客合わせておよそ20人が参加しました。バスツアーでは高浜町の孫寺と中山寺、それに舞鶴市の松尾寺を巡りながらそれぞれの寺院に安置されている馬頭観音像を拝観しました。このうち孫寺を訪れた一行は杉本隆信住職から寺の由緒や重要文化財に指定されている馬頭観音座像の特徴などについて聞きました。平安時代後期の作とされる孫寺の本尊馬頭観音座像は12年ごとに開帳される秘仏で、若狭地域に残る馬頭観音像の中では最も古い像です。この馬頭観音の国の指定を受けているのは日本で6体しかございません。福井県では中山寺、孫寺、こういう奥深いところに、よくこの観音様がこう消失せずに、また、いろんな戦火とか、それから天災に合わずに残ったなというふうに、つくづく思っておりますが。参加したツアー客は、普段見ることができない貴重な仏像をじっくりと間近で拝観していました。一行はこの日、高浜町内のレストランで若狭ふぐのランチを味わったり、関西花の寺第3番札所舞鶴市の金剛院を訪れるなどバスツアーを満喫しました。